自然の中に身を置いて。長野県長和町落合渓谷。落合渓谷は美ヶ原へ向かう途中にあり、野々入川の上流部になります。白根千球、獅子戸に似ていますが、高さは80センチから150センチで獅子戸より低く、山地の日陰や渓流沿いに生育します。釣り船草、花の形が帆掛け船を吊り下げたように見えることからこの名前になりました。水辺などやや湿ったところに多いです。僕は生まれ変わったら水になりたいと思っています。川の下流の水ではなく、上流の澄んで冷たい水です。雨となって山に降り、
さまざまに形を変えながら川を流れていきたいです。本沢渓谷、大門川の上流部になります。向かう途中の道路に鹿や熊を民家の方へ出さないための門がありますが、それを開けて通行します。今回はその先で自然災害の復旧工事中で通り抜けできないと看板があったので、ほんの入り口のところまで行きました。菊芋、北アメリカ原産の外来種で肥大化した根の部分を食べることができます。ヨメナ、湿ったところや道端に生えます。若葉を摘んで天ぷらやヨメナご飯にして食べられます。不動岳へ向かう途中の道路にも鹿よけの門があるので開けて通行します。不動岳へは車を止めてから600メートルほど坂道を上がります。
ヒオン、ハンゴン草に似ていますが、花びらの数はずっと少ないです。ぶどう滝、落差16メートルで古くからの修行の場であったと言われています。